会社はジェネシスとハイカたち、そしてアンジールの抹殺を決定した。それを俺が？いや、シンラ軍が投入される。じゃあ俺は？信用されていない。ソルジャーの仲間意識が行動を鈍らせるとな。そりゃ鈍るさ。だから俺も出る。抹殺に。侵入者。どこに？ここだ。セフィロスは社長室、ザックスはエントランス。任せろ。ソルジャーか。早くあれをな。あれ。うっ。Activating combat mode。うれ。はっ。はい。Conflict resolved。じゃあな。おっしゃ。今の見たことないのか。す。原因。エントラン。エントランス。なんで死んだの兵器が本社を襲ってんだよ。ジェネシスの仕業かよ。アクティベイティングコンバットモード。あれ。あれ。コンフリクトリゾルブ。ゾロゾロ現れやがって。アクティベイティングコンバットモード。はっ！はっ！逃げるなら今のうち。セフィロス、侵入者はジェネシスコピーだ。これはおそらくホランダーの差し金だな。誰だそれ。コピー技術を盗んで失踪した
シンラの科学者。ジェネシスとそのホランダーって奴が手を組んでるってことか。かもしれないな。二人の目的は何だろう。ホランダーは科学部門の主導権争いで敗れている。そのせいでシンラに恨みを抱いていた。おそらく復讐だろう。くだねえ。でジェネシスはそんなことに協力してるのか。信じたくはないが。じゃ信じない。そうしよう。さあザックス、八番街でもジェネシスコピーが目撃された。行くぞ。こりゃ大変だ。二手に分かれる。了解。お姉ちゃん大ピンチ。